にすごかったです。見てきました。行きはなんかすごい険しい道で、いつ着くんかなって思ってすごいヒヤヒヤしてたんですけど、着いたらね、なんかもう爽快っていうか、ああ、これかって感じで、すごかったです。先の作品今回いっぱい作ろうと思ってるので、ぜひぜひ楽しみにしててください。